ジアルフィー、桜井健、坂崎幸之助、高見沢俊彦がデビュー50周年の記念日となる25日に東京有明アリーナにて、ジアルフィー 50th アニバーサリープレミアムメンバーズセレモニースペシャルコンサートを開催。会場を埋め尽くしたファン1万人と共に50周年を祝った。学生時代やデビュー当時に3人でよくカバーした、サイモンガーファンクルのザ・ボクサー。 BG's メロディーフェアなどアルフィーのルーツともいえる洋楽の名曲を聴かせてライブは幕を開けた終盤には総勢31人からなるジアルフィープレミアムオーケストラとともにヒット曲「星空のディスタンス」デビュー曲「夏しぐれ」を含む5曲を壮大なクラシックバージョンで披露50周年を祝うセレモニーでは74年にデビューして本日50周年という節目の時を迎えることができました まさに長年にわたる皆さんのサポートの賜物ですと観客全員に配られた感謝状を桜井が読み上げたこの感謝状は来場した一人一人の名前入りでメンバーの直筆サインが添えられていることが告げられるとあまりの驚きに会場からはどよめきが起こったさらに坂崎がデビュー日ということは誕生日誕生日といえばケーキでしょうとお祝いのケーキとシャンパンが壇上に 3人は観客と一緒に「ハッピーバースデー」を合唱して祝福した。